繋がった広告が効果抜群ということで見ていきたいと思います。まずこちらですね。壁にはまってハワは後ろも前も詰まり、12日間で10キロの減量に成功というね、上の漫画の広告と下のね、減量の広告がうまい具合にね、繋がって広告効果がね、抜群になるという、こういう広告の合わせ技がね、奇跡的にできてしまう時があるということで、こちらも、もう壁にはまっている理由がね、もうエッチな理由ではなくね、太っているからという、そういう風に見えてきちゃうというね、広告の合わせ技です。次はこちらですね。上のゲームか何かのキャラクターですかね。それと下のね、女子高生っぽいね、足がマッチして、もう2次元と3次元の美少女が融合したね、キャラクターになっていますね、こちら。美しいですね、この広告の合体は。上も可愛い、下も可愛い。もう全部可愛くて2次元でもあり3次元でもある。これは美しいですね。次こちら、羊喫茶イベント実施中、オラ転校生口を開けろということで、下に行くと子供がね、無理やり食べさせられて、もう限界とお母さんらしき人が言ってますね。これもね、美しい流れですね。羊が食べさせようとして子供が吐き出して、お母さんがもう限界と言っている、なかなか面白そうな展開の漫画です、こちら。次こちらですね。進撃の巨人とね、バストアップ最高峰が見事に合体しました。もう巨人もね、すごくなんかバストアップできて喜んでいるような顔に見えますね、これ。大きく口を開けて、すごく喜んでいるような巨人に見えてきます。次こちらですね。これはね、素晴らしいです。こちらもね、素晴らしい、美しい合体ですね。これを初めて見た時は僕もね、騙されました。このピッチャーがプレステをね、投げているんじゃないかと。もうそれぐらいね、美しい広告の合体だと思います。こちらプレステを投げて4強入りをね、果たした広告です、こちら。次こちらですね。ミルクボーイがね、走りながら漫才をしているという、これも素晴らしいですね。左のね、黒人系の人ですかね、その選手の足の色もね、なんかマッチしているという、これも素晴らしいですね。新しいマラソン漫才ですね。 M1 王者はミルクボーイ、高校駅伝でも話題のピンクの靴という広告です。次こちらですね。ダルビッシュ選手がね、ユキリンにケーキを食べさせているという、これも微笑ましいですね。ダルビッシュ選手の笑顔がいい、もうユキリンにケーキを食べさせて嬉しそうだと、そういうね、広告ですね、こちら。次こちらですね。これガメラですかね。実は台風はね、ガメラが発生させていたという、このように、もうなんて迷惑な怪獣なんだと、やめてくれよと、傑作って書いてますね。このね、台風かなりでかいですね。台風の目もくっきりしていて、もうまさしくね、ガメラからすれば傑作なんでしょう、こちら。次はこちらですね。マクドナルドのコーヒーですかね。これは悪いマクドナルドですね。朝6時から9時の間限定ということなんですが、そんな早い時間にね、こんな悪いマクドナルドを出していいのか、そういうね、広告の合体ですね、こちら。ぜひね、6時から9時の間にマクドナルド行きましょう。気になった広告があればね、ぜひクリックしてみましょう。以上です。